はい、こちゃんこんばんは。こんばんは。はい、お願いします。もうただいまこんにちはからこんばんはになりました。なんじゃそりゃ。先ほどに引き続き、はい、先うん、フードコート行きましたが、どこの帰ってきトイザラスの、うん、トイザラスのあるショッピングモールのフードコートで撮影しましたが、はい、今お家帰ってきまして、引き続き、うん、こちらです。はい、紹介したいと思います。これは何ですか、小太郎くん。先ほどに引き続き、うん、長いね、引き続きトーマスのケース、ミニミニトーマス収納ボックスですね。ほんまにそうですか。そうです。何やそれ。はい、どういうもんなんか紹介してくださいね。はい、この中になんとこんな色の、そうなんです、なんと今日購入したトーマスボックスの中にはこの、ゴールドトーマスがついてました。お、出てこない、ね、中を出してみましょう。それじゃあ、はい、よいしょ。はい、ゴールドトーマスがついてます。ラッキー、開けてみましょうか。はい、はい、どうぞ。金ピカやな、すごいな、趣味悪、仏壇かって言われんな、ちゃーちゃんに。このいいところはちょっと見せて、それ。はい、これちょっと紹介したいと思います。じゃん、ピントが合わない。1番トーマス、ピントが合わんね、ピントが、ん、ピントが合わん。はい、はい、どうぞ。はい、これをこのトーマス収納ボックスに入れてみてください。はい、入りました。はい、はい、ありがとう。そしてこっちゃんが今までに購入したこのスペンサーととか、あらら、そしてこれはなんだ、これお化けエミリー。お化けエミリーですね。お化けエミリーとか、チャチャに似てます。何じゃそれ、うん、とか、これ何ですか、こっちゃん、これ。それは色が派手になったネオンバッシュです、うん、ネオンバッシュ、はい、ネオンバッシュとか、うん、じゃそれ、はい、これはスーパーヒーロー、ヒロ、目しか見えてません。いい、忍者、はい、みたいななってます。スーパーヒーローヒロとか、あと他には今まで買った普通のパーシーとか、パーシーね、パーシー可愛いですね、パーシーとか。はい、こっちゃんが持ってるのは以上なんですけど、これがちゃんと全部この中に入ります。そしてこれで、これを蓋をすると、なんと、はい、こうやってちゃんと蓋をして、こうちゃんとロックをするとですね、そしてなんと、うん、ロックをするとこうちゃんと持ち運びができるので、これを、ミニミニトーマスをどこにでも持って行って遊ぶことができます。それが、うん、それ合計6体。このいいところは、はい、うん、持ち運びもできます。はい、できますね、よかったですね。そしてこのいいところは、うん、じゃん、裏返して、ここにレールがありますね、レールが。なんとここでこのミニミニトーマスを走らせて遊ぶことができるんですね。はい、じゃあとりあえず2台出してみましょうか。はい、はい、そして裏返すと、ここでこうやって、こうやって、ププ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 プ走らせることか。あドガーンと、ね、走らせることができます。そしてなんと、そしてもう一つ、じゃん、走らせるとこがあって、うん、それはなんと、ここですね、ここです。この蓋の裏側でもレールがついてまして、こうミニミニトーマスたちを走らせて遊ぶことができるので、ね、そのこの箱を買えば、箱が、うん、箱がね、その邪魔にならないというか、箱でも遊ぶことができるので、まあ、無駄がないですね。よかったですね。よかったです。
それは、うん、なんと、なおくんが、うん、今日、歯医者頑張ったからご褒美に買いました、はい。頑張りましたね、今日は。全然ピーピー言わずに、泣かずに頑張りました。最初ちょっと、言いましたけど。ちょっとだけな。あれは大丈夫。はい。こっちゃん頑張ったので、これ買ってもらいました。よかったですね。はーい。はい。というわけで、今日は、1番、ゴールドトーマスの、これは、ミニミニトーマスを買ってきたというお話でした。じゃあのじゃあのー